吹っ飛ばされたから、あれが地獄であって何だろうって。過去をなくさないと平和っていうのはありえないので。昭和20年の、 あの3月の卒業して日赤に行く直前に記念写真撮ろうって言って、大阪の大空襲だったから、あんな大きな病院がね揺れたんですよ。みんな荷物まとめなさいってことで、母と二人で横になってて、立ち上がったのと一緒にパッと吹き飛ばされたから、もう吹き飛ばされた時はもう意識がなかったから、母と弟で引き上げてくれたからね。防空壕に入ってもろうそく一つつけませんでしたね。火が外に漏れるからと。朝までお父さん来なかったねって、親子3人で前座町のあのお寺何っていうのか、そこへ運ばれてるって言ったけど、そのお寺もべっちゃんこになってて、父の名前を読んで回ってたら、一人の方が桃田様はトラックに運ばれていったよって言われたから、生きてましたかって言ったら、亡くなった人を連れて行ったってどうにもならないって。ああ生きてたんだと思った。うちから新御殿まで行くのが一苦労でしたね。何にも分からないで新御殿に飛び込んだんだから。大阪から帰ってきた学生がね、看護のかもしれないって。手当てということをそのものは、ね、できないんですよ。もうすでに宇治が湧いてるし、何百人っていう患者だから、一人一人に日赤の看護婦がついてるわけじゃない。端から端まで教室いっぱいだから、足の踏み場がないと。亡くなった人ね、どんどん運び出せ運び出せでしょ。遺体がずり落ちたら、トイタにね、肉やら皮がこびりついてね、もう手はぬるぬるなんですよ。遠くの方では一体を燃やしたりね、角材の燃えるところに一体を投げ入れ込むっていうのがね、本当あれが地獄であって何だろうって。やっぱり父のことが心配でしたね。救護車がたくさんあるので、どこに運ばれたかわからないし、私も体力も限界になって、都議所の国民学校に行った時はもう薄暗かったですね。一番あの後ろのところで、いや、やっと見つけ、それがね、人間の姿じゃなかったけど、顔は真っ赤でね、何にも着てないし、名前言ってくださいって言ったら、違う、桃だって。
原爆というのは誰でも分かってますけど、苦労した分私しか分からないのでね。でも私はよく本当16歳で最後まで諦めないで父を探したで、自分で自分を褒めてます。片足を骨折でブラブラ下げてる、怪我をしてるから。でもお父さんが頑張って帰らないとお母さんのとこ行けないよって、私一人帰りなさいって目を閉じてしまったね。ここで親子二人ダメかねとも思ったけど、やっと父が目開けたので、だから水って言ったから、お父さん帰ったら存分に水飲ませてあげるから、それからあとは20歳であの瓦礫の中、覚えてません、ここまで連れてきた、あの石垣が高かったんですよ。で階段まで来てお母さんって呼んだのを覚えてるけど、また私が意識がなくて、たら母が果たせない、何遍もありがとうありがとうって。私が30歳近くだったので知らないで亡くなった。最初の子供がダメだったので、お主人さんから随分私言われたので知ってたと思いますね。長女が生まれてからも辛い扱いされて、娘が幼稚園に行く頃、おじいさんおばあさんなんで意地悪するのって、娘があんまり体が弱いからね、私は被爆2世と違うって娘が聞いたけど返事ができなくて、だから今回選ばれたのも何も知りません。子供は75年6年なるのにね、こんな苦しむ中でやっぱり私は被爆者という心を傷を持ってね、今まで生きてきたんだと。あれもこれもだから体験したのが次から次と頭に浮かびますのでね、お話はつきません。当時被爆した者として同じ話を繰り返すするほどに苦しかったということですね。今まで元気でいたのはね、やっぱりこういうお話をさせていただいて聞いてくださる方がいらっしゃるから、少しずつの話でも積み重ねば大きな話になりますのでね。